儲かる仕組みを作ると、すでにもうあなたの勝ち組です。あなたが持っている常識は間違ってませんか？さあ皆さん、オンラインショッピングしてますか？やってますか？なぜ流行ってるから、マーケットがあるから、儲かるから。一番大事なのは、自分はホームページで全体売れるんだという確信を持つこと。マーケットが今できていますね。それを旗で見ながら、 IT ってやっぱりすごいんだろうな、じゃあその IT を、ね、取り込もうと、取り入れようとした時、どうしても邪魔するものがあります。それ何か、皆様の過去です。でよくですね、今あの若者が携帯でずっと見てますよね、友達横にいるのに。もしその子たちが皆様のカタログを携帯で見てたとしたらどうでしょう。それをおそらく皆様の目にはチャンスに見えるはずです。じゃあなんでみんながインターネットインターネットってやってるのか、どうしてでしょう。はい、儲かるからです。今日の話、これは儲かる話です。私が言いたいのは、1000円のものを2000円で売って儲かるという話ではありません。1000円のものを売って200円儲かる人と500円儲かる人がいるんですよという話です。つまり私が今日話をするのは、同じ1000円の商品を売って500円儲かる仕組みの話をします。ホームページで絶対売れるんだという確信を持つことです。さあ皆さん、やってますか？すでにもうあなたは勝ち組ですよ。成功する条件は3つに絞られます。1つ目のアクセスです。これは何かというと集客です。次にオーダーです。つまり集客しても購入していただけなければ、ね、無意味です。意味がありません。そして次にとリピートです。再販、集客するのにですね、コストがかかりますね。そして購入をしていただいたことによって売り上げ上がりますが、これ相殺すると利益はゼロです、ね、そしてたまたまですね、ショーケースに飾られた洋服を見て、あ、これいいな、ね、中に入ったら、あ、意外とここ私に合う洋服ばかりじゃん、買うんです。ね、それからその人はリピーターになっていくということですね。つまりどう出会いをして、ね、でどう購入を促して、そして再度また来ていただくかという、この3つの仕掛けさえできれば、もう皆様は買ったことと同じ。